誰か呼んで教えてとかいっぱいあるじゃないですか。そう、日本史の内幕ってこれ呼んでないんだよまだ。あ、これこれがね、これね、下がね、まだあと少し残ってるの、これ読まなくて。下のね、下は読んでんの。この間読んでない。え、それはちなみに何て言うの？これはね、はい、江戸名物カラス堂っていう。ちょっとまた表紙を。これね、あれなの。江戸、あ、それも、あ、うん、この方ね、もうね、お亡くなり、死んでたかったら、ごめん、ね。風来坊、坊城剣、坊城、なんだ？剣だよね。これはね、うん。1899年にお生まれになってる方なんで、もしかしたら出たのかな、お亡くなりになってるかなっていう感じ。1899年だったらお母さん、うん、もうだってなのよね、120歳ぐらい。だから逆に、この時の人ってこんな風にそういうね、あーっていうね、すごいね、なんかね、あの男の人ってさ、はい、女に対してこんなにさ、はい、理想的に、はい、ものすごくね、焼き餅を焼く女の人が出てくるの。ごめんなさい、顔映ってないんで、もうちょっと座ってもらっていいですか。いて。あ、そうなんだ。うん、で、これはね、はいはい、あの、ラストだけ読んでしまったという、はい、ある町の高家にとつって、これ日立の。ある町の高、うん、日立の、ね。はいはい、うんうん、日立の原点、日立市の原点、ね。日立のあの、もうないんですよ、この高家煙突は。あ、へぇ、もう、うん、あの、役目を終えて、煙突がね、今はほら無煙化になってきてるじゃないですか。これ一時テレビに出ましたよ、これあの解体するっていうので。あ、うん、そうかそうか、日立ってあの工業地帯 の、うん、要するに工場地帯、これは炭鉱みたいなもんですよね。でこの有毒ガスがあの低い煙突ですと、すると風吹きで、うんうんうん、全部あの、木々から、それから田畑から全部、うん、郊外のっていう、うん、でもこれはその後に足尾銅山だの何なのっていっぱい出てきたんだけど、その前にこのこれを高い煙突を作って、それを回避していった、その人の、足跡が物語として、うん、土台はそれなんですけどね、あるんですよ。面白そうですね、それね、うん、あのやっぱり史実にうん、ある程度ね、乗っかって書いてるやつだから、だからやっぱり歴史もんが、お母さんやっぱり歴史というか、うん、まあそこそれは歴史というかどうか分かんないけど、うん、でもこれはね、歴史でもやっぱり史実に基づいたものから膨らましてやってるやつだから、ね、大体どういうふうになってたかっていうのは分かるんですけど、でも本当にね、明治時代あたりからの歩みなんですよね。面白そうですね、それね、うん、これはね、企業側に立つ人とこちらにいる人、要するに、その郊外に苦しんでる人たちとが手を取り合って良きものを作ったっていう、ね、それまだこれから、いや、これは後半だけ読みました。ああ後半だけ後半だけ読みました。後半だけ、うん、じゃ続いておばさん、それでその、どうしてそういうあのことを書いたかっていうのまで全部読みました。あ、なるほどね、こういう思いで書いたんだなっていう、全本読んでないという恐ろしい人です。あと、はい、これもね、中途半端な人間の煩悩、人間の煩悩、うん、はいはい、これもね、あ、佐藤愛子さん、はい、これでほら90歳何がめでたい、あれを全部読みましたんで、うん、次これを読もうと思って、うん、人間の煩悩ね、うん、はい、あと日本の歴史、あの史の内幕っていうのも、これもね、日本史の内幕、これも面白そうじゃないですか、うん、家康の出世道とかね、はい、水戸は敗者復活藩とかね、あ、面白いなって、全然違う、それちょっとまた表紙見せてもらっていいですか、うん、どういうこれも色っぽくないです、この方の、あ、日本史の字幕ね、うん、この人、古文書がどうのっていうふうに、すごいベストセラーらしいですよ、うん、古文書の達人ですよね、彼はね、あ、そんな面白そうなのな、うん、だから今度、今ほら NHK でやってんじゃない、西郷どんも、はいはいはい、うん、あれに彼女を書いた人が、うん、古文書を見なさいって彼に言われたって言ってたけど、うん、林真理子さん
したんでしょ、あの原作っていうか、最後の、うんうんうん、だから古文書をちゃんと読みなさいって、そうするといろんなものが見えてきますよって言われたっつってた。へえ、うん、古文書ってけどそんなにこう目に普段目に触れる、うん、だけどね、やっぱり現地でじっくりと探すと出てくるみたいな。あ、まあ、そういうとこ ね、 ね、わざわざ行かないとね。そうそうそう、やっぱり、うん、で結局そのやっぱり先人がやってる古文書を、ね、解読したやつを見てっていうと、うん、やっぱりあのその人が解読したものだから自分じゃないじゃないですか、うんうん、でまだあの結局埋もれてるものがあるはずだから、それを掘り起こしなさいとかって。そのそっちはそっちは読みました、これは。ん、これ、ね、これも歴史ものですか、そっちは。これは何だろう。あ、これ入試問題。入試問題、うん、オックスフォード、ケンブリッジ大学を考えさせられる入試問題って。あ、俺これ買った、読んだ。あのね、3分の1ぐらいしかまだ読んでないですけど、うん、そうそう、これ俺も買った、これ、うんうんうん、でもこれもね、線を引きながらだからきつい。ああ、これはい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 、うんうん、あ、これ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 ね、これ、うんうん、そう、はいはい、うん、あとは、あと、あとほらこれ、公家武者、うん、これはね、なんかね、ちゃんと歴史があるやつらしいんだけど、うん、それにこういろいろと書いてる。見せてください、見せてください、見せてください。いや、カメラに向かって、はいはい。暁の火花、うんうん、でもこれ、この人の次回作も、これも1月に出て読んじゃったのよね。次回作が見たいんですけど、これがね、こうやって全部、これ、はい、あ、これもそうか、うん、これが16で終わりなのかな。で、これ、うん、新しい、あ、また新しいシリーズなの。そう、シリーズが入ってて、クビュークション、うん、これもそうね、なんか、あ、本当だ、うん、これはすごい、いっぱいな、すげえ、そう、これはね、全部読みました。あとね、書き物同士居眠り文蔵って、これも面白いんですけどね、なんか中途半端に終わってんです、まだ新しい、あの新しいというか単行本になってないんですとかって言われたんだけど、そうかそうかそうか、うん、これもね、一生懸命探してんだけど、これも面白いんです。へ、あの本当にいい加減なところがありながら、でも人間って生きるとき、こんなこのぐらいいい加減じゃないと生きていけないよねっていう、いろんなものが、なんて取り物みたいなんだけど、でも絶対しっかりと、うーん、あの白黒つけるっていうんじゃなくて、なんなところかなっていうところで白黒つけてるという。へぇ、だからね、あの、なんていうの、こう、あとほら、読む読むとか、ああいうところ、読む読むというか、あの、ブックオフみたいな。本が、あの、安くなってるところで、しっかりと、しっかりと、やってるんだけど、そうね、そう、いいなと思ってね、ちらっと見ながら買うくせに、進まない。いや、まあ、そうですよね、そうそう、俺もそうなんだよ。うん、でも、できるだけ読むようにはして。これは本当に、あの、これはゲオ、あとジョーは読んじゃったわ、ゲオあと少しなんだけど、こっからここら辺まで、これね、角若氏の話なんで、なんかしんどいなぁと思うけど、そこまでもう ほぼね、うん、読んでて、ここから読んでるから、ここのあたりなんだけど結構、けど思い出すの大変でしょ、あれこれどういう話だったかな。あ、いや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 、大体わかるから、うん、